こっち側の筐体がブルーになっています。かっこいいですね、ブルーが。ちょっと ZST と比べると濃いかな、青が。このようにですね、ケーブル挿すとこがありますので、ここにこう挿すだけですね。はい、どうも皆さんこんにちは、ララマオです。今回ですね、紹介するイヤホンはこちら、 KZ の ES3 を今回ご紹介したいと思います。サムネイルを見た方はわかると思うんですけども、以前ご紹介しました KZ の ZST とすごいよく似てるなと思うんですが、新しいハウジングのデザインになっているということなんだそうです。この KZ-ZST の動画がですね、なんと8万再生もされてまして、僕のチャンネルの規模に対してかなり再生されています。本当にありがとうございます。やっぱりね、この見た目で2000円というのは結構驚きなんじゃないかなというふうに思います。いつも通りですね、軽く概要を説明してから開けていきたいと思います。開封から見たい方はですね、下にテロップを入れておきますので、その時間までちょっと自分で飛ばしていただきたいなというふうに思います。はい、ということですね、 KZ-ES3 なんですけども、ダイナミック型ドライバー1機とバランスドアマチュア型ドライバー1機のハイブリッドイヤホンになります。僕のチャンネルでもですね、結構ご紹介してるんですけども、イヤホンとはですね、ドライバーが振動することによって音が出るんですけども、ダイナミック型ドライバーはですね、再生周波数帯域が広くてですね、本当に低音から高音までしっかりと鳴らすことができますし、構造が比較的簡単らしくてですね、安価に作れるので、多くのイヤホンに使われています。だいたい2000円とか1000円とかの、ね、イヤホンになってくると、大体がダイナミック型ドライバーを1機搭載したイヤホンが多いんじゃないかなというふうに思います。主にですね、力強い低音を得意としています。一方ですね、バランスのアマチュア型ドライバーはですね、補聴器に使用されていたものをオーディオ向けに改良したものになるんですけども、小型でですね、解像度が高いのが特徴となっています。この異なったですね、2つのドライバーを搭載することによってですね、お互いの得意な部分を生かした音にすることができるということなんですね。これをハイブリッドイヤホンというふうに言います。なのでやっぱり単純に2つのドライバーを搭載するというのは、やっぱりコスト的にもお金がかかりますし、やっぱり2つドライバーを使ってるんでね、こう調整が難しいと思うんですけども、このイヤホン2000円で購入することができますので、かなりお得なんじゃないかなというふうに思いますし、今までダイナミック型ドライバー1機のイヤホンを聞いていた方からすると、結構面白いイヤホンなんじゃないかなというふうに思います。あとですね、2ピン端子採用でリケーブルにも対応しています。イヤホンの不具合で一番多いのはやっぱりケーブルの断線だと思うんですけども、片方だけね、音がちょっと途切れたりとかするっていうのがあると思うんですけども、ケーブルだけ交換することができますので、イヤホンごと買わなくて済むし、ケーブルを変えるという楽しさもあります。で、色はですね、ブルーとパープルの2色あります。今回ですね、ブルーの紹介になります。そしてですね、今回ですね、 Amazon で KZ 社からですね、承諾を受けてですね、正規品を販売しておりますキンボファイさんからのですね、ご提供になります。本当にありがとうございます。中華イヤホンはですね、やっぱり品質が心配だと思うんですけども、キンボファイさんで買うとですね、12ヶ月の保証がついてくるので、かなり安心なんじゃないかなというふうに思います。ではですね、早速開けていきたいと思います。はい、ということですね、 KZ-ES3 を開けていきたいと思います。パッケージはこんな感じになってますね。結構シンプルな感じになっています。で、裏にですね、スペックが書いてあります。中国語と英語で書かれています。日本語には対応してないようです。じゃあ早速開けていきましょうか。はい、では開けます。よし、出ました。 KZ-ES3 になります。これいつも思うんだけど、どうやって開けるのが正しいの、これ。こうやるか。あ、開けますね、これで。はい、開けます。よし、おお。はい、まず本体がありまして、下にいろいろ付属品がついてますね。はい、まずはケーブルがついてきます。そしてこれはイヤーピースですね。イヤーピースが S と L ですね。で、今本体についているのが M になると思われます。そして取扱説明書がついてきます。これ全部英語で書かれていますね。中身は以上になります。はい、じゃあ実際にイヤホン見ていきましょう。おお。はい、こんな感じになってます。僕的にはすごい好きな青の色ですね。ちょっと ZST と比べると濃いかな、青が。ちょっと ZST、これ ZST プロじゃない方ですね。初期の方のやつですね。ちょっと濃いかなっていった感じですね。とりあえずまずケーブルを挿していきたいと思います。ちょっと分かりにくいな、これ。一応ここにですね、 R というふうに書かれています。ケーブルが最初からこうついてないっていうのもいいかもしれないですね。初めてこういうケーブル挿す作業をする人からしたら、ちょっと面白いんじゃないかなというふうに思います。このようにですね、ケーブル挿すとこがありますので、ここにこう挿すだけですね。
はい、こんな感じですね。そんなに硬くもなく、逆に緩すぎることもなく、といった感じですね。はい、ではじっくり見ていきたいと思います。ちょっとやっぱりこの黒い部分のね、手垢がつきやすいです。で、まあ ES3 というふうに書かれてまして、こっち側の筐体がブルーになっています。かっこいいですね、ブルーが。で、ここに、この丸いやつがダイナミック型ドライバーですね。中が透けて見えるのも結構かっこいいですよね。で、イヤーピース外しますと、ここに、ちょっとわかりにくいな。こっちから見た方がわかるかな。ここに、BA 型ドライバーが配置されています。結構、ステムの長さ長いんじゃないかなというふうに思います。こんな感じになってますね。で、ケーブルがですね、いつもの KZ のちょっとこう、ゴムっぽい感じの質感のものになってまして、プラグはですね、KZ というふうに書かれていて、L 字のプラグになっています。はい。で、つけてみた感じはこのような感じになっています。ちょっとわかりにくくて申し訳ないんですけども、こんな感じになっています。エイジングも兼ねてですね、ちょっと長い時間聞いてみてですね、しっかりと感想を述べていきたいと思います。はい、ということですね。あれから3週間ほど経っています。エイジングはですね、だいたいまあ82時間くらいは行っているかなというふうに思います。いつも通りですね、いいと思ったところと、ちょっと微妙だなと思ったところを述べていきたいと思います。まず、いいなと思ったところなんですけども、やっぱり値段ですね、まずこれは。2000円でハイブリッドのドライバー構成で、リケーブルもできるって本当にすごいなというふうに思います。毎回ね、この KZ のイヤホンのまあコスパにはまあかなり驚かされるんですけども、やっぱり安いっていうのはね、やっぱり一つの大きなメリットなんじゃないかなっていうふうに思います。あとはやっぱり見た目ですね。見た目がとてもかっこいいです。以前公開しましたこの ES3 に似ております ZST というイヤホンもですね、まあこの見た目で2000円というですね、タイトルで出したんですけども、8万再生されてますしね。値段を考えてもやっぱりこの見た目はかっこいいと思う方が多いんだなというふうに思います。あとリケーブルに対応してるのも素晴らしいなというふうに思います。2000円でね、リケーブルできるイヤホンってなかなかないと思うので、初めてのリケーブルイヤホンにもいいのかなというふうに思います。あとですね、ZST と比べると装着感が結構良くなったなというふうに感じます。ステムの角度がね、やっぱり少し変更されているようで、しっかり耳の奥までフィットするので、僕は ZST とES3 だったら ES3 の方がフィット感がいいなというふうに思いました。それから音についてなんですけども、低音の質感がなかなかいいです。KZ のね、ZS6 によく似た質感なんですけども、量感もしっかりありつつもですね、速度感もしっかりあって、あんまりぼわつかないのがすごくいいですね。締まりのある低音といった感じでですね、ロックとかアニソンとか聞くのに、まあ、速度感がすごくいいので、聞いてて気持ちいいなというふうに思います。続いてちょっと微妙だなと思うところなんですけども、少し広域の音が硬いかなというふうに思います。シャリついてるっていうほどではないのかなとは思うんですけども、まあ、ZST と比べるとだいぶ良くなったかなというふうに思います。ただやっぱり苦手だなと思う人もいると思います。結構そのくっきりとした、はっきりとした音なんで、なのでまあ苦手な人もいるかと思うんですが、ZST よりは結構良くなってるかなと思います。あとケーブルね。ケーブルがちょっとこうゴム質な感じがちょっとやっぱ好きじゃない人も多いんじゃないかなというふうに思います。僕もね、あんまり見た目が好きじゃないんですよね。この緑と赤が混じったような変な色のケーブルなんで、あんまり好きじゃないですね。ただこれはリケーブルできるんでね、リケーブルすればいいんじゃないかなというふうに思います。でも本当にそんなところですかね。やっぱり値段を考えてはあんまり微妙なところがちょっと見当たらないんで、かなり優秀なイヤホンだなというふうに思います。はい、ということですね。KZ の ES3 のご紹介でした。個人的にはですね、2000円という値段でですね、ハイブリッドイヤホンでリケーブルもできて、かつ見た目もかっこいいということですね。安いイヤホンをお探しの方は、ぜひ検討してみてほしいなというふうに思います。購入もですね、Amazon のキンボファイさんから購入しますと、12ヶ月の保証がついてくるんで、中華イヤホンはね、やっぱりこの不具合が結構心配だと思いますし、なかなか視聴できるところがないんですよね。なので、かなり心配な部分があるとは思うんですけども、12ヶ月の保証がついてますので、もし毎日ね、不良品が届いたとしても、交換していただけることができますので、保証がつきますね、キンボファイさんから購入するのがいいんじゃないかなというふうに思います。あとですね、一応ご紹介しておきますと、ES3 に似ている、まあこちらのまあ、ZST なんですけども、初期に製造された ZST と、まあ、後の方に製造された ZST Pro というのがあるようなんですね。で、今回比較したのは初期の ZST になります。ただですね、ショップによっては ZST なのか ZST Pro なのか表記されてないショップも結構多いんですね。ZST Pro はこの ZST よりも結構改善されていて、まあ、買うとしたらね、こう ES3 か ZST Pro か
に分かれるとは思うんですけども、僕個人的には購入するなら ES3 の方がいいのかなというふうに思います。その ZST の黒の方がですね、まあ、売れ行きがなんかパープルよりも悪いみたいで、今でもやっぱり ZST が売られているようなんですね。売られているショップもあるようなんですね。パープルについてはですね、 ZST プロを販売しているショップさんがまあ比較的多いのかなというふうには思うんですけども、それでも表記されてないんですよ全然。なので分からないんですよね、聞いてみない限り。なのでもし買うんだったら ES3 の方がやっぱり確実だと思うので、 ES3 の方がいいのかなとは思います。僕個人的にね、そういう風に思います。はい、ということですね、 KZ の ES3 のご紹介でした。この動画良かったと思う方はぜひグッドボタン、あとチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。それではどうもありがとうございました。ララモでした。